中国西部にあるイスラムの伝統を受け継ぐ地域で民族間の衝突が続いており、中心都市では外出禁止令が発令されています。当局フランス2の記者が現地に入ることができ、今日は人間狩りともいえる場面を目にしました。ウルムチ市内はまるで死んだように静かです。市内の通りに人気はなく、商店も閉まっています。市民の大半は家から出ないようにしていますが、外出するときは棍棒を持って武装しています。政府は効果的な対処ができなかった。だからこれほど多くの死者が出たのです。また暴動が起きたら、今度は自分たちでウイグル人を殴り殺しに行きます。市内で最も目につくのが、数時間前から数百人単位で派兵されてきた兵士たちの姿です。デモは禁止されていますが、不思議なことに漢民族によるデモは黙認されていました。彼らはすべてウイグル独立支持者のせいだと次のように言っています。国の統一を守るために戦っています。独立運動は断じて許せません。数百メートル離れたところにウイグル人が多く住む地区がありましたが、ここでも緊迫した空気が流れています。あちこちから漢民族がやってきて、地元のモスクも放火されました。すると急に辺りが騒がしくなりました。漢民族のデモ隊がやってきたのです。隠れるウイグル人たち。しかし、中には応戦する人たちもいます。路上で異なる民族同士が衝突するというのは、これまでの中国では考えられない光景です。日が暮れると外出禁止令が発令され、街中は再び静かになりましたが、明日はまたどうなるか分かりません。昨日、中国当局は早急に状態を収めるとしていましたが、まだ程遠い状況です。